株式会社サンフロイントと申します。私どもサンフロイントは従来より地下タンクの漏洩防止のために私どもの社長が特許を持っております FRP を用いたライニングを行ってまいりました。今回はさらにこの技術を用いまして地下タンクの漏洩を検知して事前に察知するためのシステムを開発いたしました。二重配管とか二重核タンクの中のセンサーにですね、油および水が浸透した場合に静電容量の値が変化するというその値をその検知器が検知しまして実際に外にアラームを出すというような仕組みでございます。さらにですね、現場に人がいないということもございますので、その場合は登録されている携帯端末そこにお知らせする、そういった仕組みを作ってまいったことでございます。圧力の変動で漏れかったかどうかが分かるという仕組みがありますけれども、その場合は場所が特定できない。ところが我々はセンサーをずっと引いてますので、どの場所が漏れたかという測定をすることができる、そういった特徴があります。現在はガソリンスタンドを中心に進めてまいりましたけれども、今後は製紙会社であるとか地下水の関連会社であるとか薬品会社であるとか、そういった業界に足を伸ばしてですね、進めてまいりたいと思います。